サトシとスバルのファンファンサーズデイバズワー、hey, Yo, what's up, ladies and gentlemen? こんばんは、レノサトシです。皆さんこんばんは、木村スバルです。始まりましたファンファンサーズデイバズアップのお時間ですよ。木曜日を担当しますのは僕たちバズアップ。今夜も張り切って生の放送でお送りしていきますよ。生っていいよね。ありがとうございます。秋一発目の生でございます。秋いいよね。秋生でございます。生の秋いいよね。始めていきましょうよ。はい、わかりました。はい、ファンファンは毎週月曜日から金曜日の23時より放送しております。30分の帯番組です。月曜日担当がウェイウェイさんとアイウェイさん、火曜日はアカネさん、水曜日は桐村真理さんと井上由香さん、木曜日が僕たちバズアップ、そして金曜日が池田彩さんと尾崎恵里さんとでお送りする番組となっております。そして現在ファンファンの YouTube アカウントでは過去の放送を順次アップしております。チャンネル登録よろしく。そしてこの番組は東京モノレール羽田空港国際線ビル駅の構内にある江戸プレスジャパンの認知度を向上させるための番組となっております。江戸プレスジャパンとは羽田から世界へ日本の魅力を配信している外国人向けのインターネットテレビ放送局です。江戸プレスジャパンと検索していただきますとホームページから24時間配信している動画も見ることができます。ぜひチェックしてみてください。はい、また定期的に日本の魅力を紹介する江戸プレスマガジンというフリーペーパーも発刊しております。ここ木場スタジオでも配布しておりますので、ご興味のある方はぜひ手に取って見てみてください。見てみてください。見てみてください。はい、大丈夫です。いいね、いいね。よかねえよ。最近さ、知り合いから、はいはい、急に出会い頭、うん、生っていいよねって言われたの。いろんな現場で。ほんと？え、どういうことですか？生やってるんでしょって言われて。やってます。やってますよっつって。レノちゃん生やってます。やってますよ。でもびっくりしちゃった。じゃあこう身の回りにもリスナーさんが、そうなんですよ。増えてきてると。徐々に徐々に。あ、素晴らしいですね。役者さんですよだって。へえ。びっくりしちゃった。一番聞かなさそうなラジオですね。そう。役者さんが一番聞かなさそうな。そうかもしれない。聞いていただけて嬉しいですよね。ありがたいですよ。結局やっぱり生っていいよね。ありがとうございます。はい、さあ今日も木場のレインボータウン FM スタジオよりお届けしてるわけでございますけれども。どうしたんですか。お届けしてるわけでございますけれども。そうですね。今日もお客様方たくさん来てくださっておりますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。さあということで、今日使える豆知識のコーナー。ありがとうございます。オープニングの大人気コーナーでございますよ。そうですよ。今日使える豆知識のコーナー、まあ、残り少ない今日のお時間でございますけれども、今日中に誰かに自慢できるような情報をお届けしてまいろうじゃないかというコーナーでございます。今日は何日でございましたか。9月の6日でございます。その通りでございます。グレゴリオ暦で年始から249日目にあたり、年末まであと116日ある日でございますよ。はい。そして今日は妹の日という記念日がございました。おっと、すごくない？うん、何がすごいかはちょっと分かんないですけど、はい、妹の日なんですって、はい、なぜかと申しますと、兄弟型姉妹型研究家で漫画家の畑田邦夫さんが1991年に制定した記念日なんですって、うん、畑田邦夫さんで合ってるのかな。合ってるんじゃないですか。本当？うん、畑田とかなんかな、うん、畑田国団かもしれないし。いや、国夫さんですね。国夫さんかな。はい。はい。まあ、つまりは、うん、毎年、日本妹大賞が発表、授与され、これまでに金さん銀さんの妹である、蟹江銀さんなどが受賞している。そうなんです。妹大賞ってのは、すごくない？世界中の、この、まあ、栄えある妹、ナンバーワン妹ですよね。はい。M1 グランプリですよね。妹ワングランプリですよみたいなのがあるんですかね。何を基準に日本妹大賞っていうのがこの日に行われているんです。今日は誰が受賞したんでしょうか。どうでしょう。あ、今年、はい、つい先日誕生日だった、お、木村すばるくんの妹、はい、その名をアスカ、はい、そうですよ。受賞してるんじゃないですか。そうだといいんですけれどもね、実はお便りが一通届いております。はい、バズネーム音速じゃないセナちゃんからでございます。うん、木村さん、レナさん、こんばんは。こんばんは。初めてメールさせていただきます。ありがとうございます。昨日は木村さんの妹さん、アスカさんのお誕生日だったそうですね。おめでとうございます。ありがとうございます。はい、実は私も昨日9月5日が誕生日だったので、ツイッターで知ってびっくりしました。なんとなく嬉しかったので勢いでメールをいたしました。木曜日の夜お二人のラジオを聞くと、翌日も元気にお仕事頑張れます。今夜も楽しく聞かせていただきますね、というお便り、うん、音速じゃないセナちゃん、ありがとう。ありがとう。そしてお誕生日
そこからもう、せーの、せーの、お誕生日おめでとうめでてえ。この子も妹かな、どうなんでしょうね。どうでしょうね。妹大賞をあげたいくらいですけれども、でもごめんなさい。アスカにあげます。そうなんです。昨日妹が22歳になりまして。はい、あ、22歳ですか。そうですよ。今、もう一人で、ニューヨークで暮らしてまして。そうだよね。頑張ってるわけでございますけども。うん、いや、たくましいですよ。いいな。俺も妹欲しい。いや、いいんじゃない？いいじゃない。僕、番組で募集しようよ。俺の妹。レノ君の妹になりたい人大募集つって。え、めっちゃ嬉しい、それ。本当？うん。妹となんか買い物とか行きたい。何個下がいいの妹。7個。おお、離れてるね。6、7個。危ないレベルに離れてる、ね、どういうことですか。危なくない？7つはもう、まあ俺も6個だから、うん、あれだけど。どう危ない？なんか、ジェネレーションがもう2ジェネレーションくらい離れてるからさ。なんかでもギャップとかある？妹と。あ、あんまないな。うん。ないんかい。ないない。うん、いいじゃない。でもほら、レノちゃんは弟さんがいるじゃないですか。そうなんですよ。また多分感覚違うだろうね、うん、全然。でも妹可愛いでしょう。可愛いね。うん、可愛いだよね。妹可愛いよ。やべ、このままいい子、このまま30分終わりそうな。アスカはね、いい子。いい子ですよ。あとね、タフ、うん、頑張ってる、明るい、明るい、うん、いいですよ。いいとこしかないじゃない。そうね、うん、屁が臭いくらいかな。兄貴と一緒や、それは。いや、一緒一緒よ。おい、よかったよ。おい、おい、よかったわ。兄弟だわ。嬉しそうだな。いや、そうです。まあでも頑張っておりますし、はい、まあ、音速じゃないセナちゃんさんね。うん、まあ、めでたいでございますよ。ちょっと番組を上げて、おめでとうと申し上げたいと思います。はい。はい、ということで、じゃあ、始めていきましょう。あ、まあ、ちなみにでございますけど、明日はね、はい、特に記念日ございませんでした。ないんかい。なんで、明日はシンプルに過ごしてください。そうですね。はい、ということで、早速今夜も生放送でバズっとく。もちろんしょ。朝田氏と、スバルのファンファンソースデー、バーズワープ。今夜も、あなたのお悩み相談に答えます。お悩み相談ディ、こんばんは。こんばんは。今週も迷える子羊たちからたくさんのお悩みレターが届いてるよ。ったく、しょうがない子羊ちゃんたちだな。じゃあ、それを僕たちに聞かせて。OK。ノラクロちゃんからのお悩みレター。相談ディーナ、スバちゃんとレノちゃん、こんばんは。こんばんは。もうそろそろ世界旅行から帰ってきてるかなってメールしてみました。昨日、人に言えない恋を終わらせてきた私に何かアドバイスをください。あー、一人になっちゃったんだなって思うと寂しいし、人肌恋しいし、でも前を向いて歩きたいんです。明日から明るく元気に過ごせる素敵な解決法をお願いします。 iPhone から送信。スバちゃん、これは読まなくていいやつだね。スバちゃん、なんだい、内容が全く入ってこない。嘘だろ、久しぶりじゃないか。元気にしてた？そうダンディ、半年ぶりだぜ。最近聞き始めた方は何のこっちゃかと思うけれども、実はこのバズアップである時期やって路頭に迷ったコーナーだぜ。それを急に今日やっちゃうこのバズアップ。 So Dandy、ま、お悩みにね。そうですよ、答えるという。ノラクロちゃんは昨日、うん、はい、まさに昨日、うん、人に言えない恋を終わらせてきたんだって。で、相談の内容は前を向いて歩きたいと、だから元気に過ごせる素敵な解決法を伺いたいということだぜ。悩んでるのかな。だからお便り来てんだよ。なんかあるか、いい解決法。じゃあ、ま、ノラクロちゃんは今人生最大のアピンチ。アピンチだと思うよ。ということは最大の
a chance。 ああ、そう捉えるわけね。だと僕思うんだよね。ピンチは最大のチャンスと言いたいわけだね。そうだね。でも確かにそう思う。僕ね、一つ思うんだ。男目線でのアドバイスかもしれないけど、うん、失恋、落ち込んだ時、なんだろう、落ち込んでる女の子ってすごく魅力的に見えたりする。求めたくなるよね。ああ、うん、だから僕思うんだ。あともう一つ、落ち込んだ時、うん、あるよね、落ち込むこと。ある。失恋に限らずいろんなことで落ち込むよね、うん、そういう時に僕は常々思うことが一つだけある、はい、それは一人でいちゃいけないってこと。なるほど。仲間と？誰でもいい。誰でもいいんかい。誰かと一緒にいたらいい、うん、一人でいるから思い悩んでこう悪い方向に行っちゃったりすると思うんだ、うん、そういう時に仲間、家族、友達でも何でも構わないけど、うん、誰かと一緒にいることが僕は大事だと思う、うん、そこで自分の思ってることを全部吐き出しちゃえ、うん、吐き出しちゃったらいいんだ。私落ち込んでるって、もう私落ち込んでるって私落ち込んでるって言ったらいい。それを受け止めてくれる友達に全部吐き出しちゃったらいい、うん、まあこの後に及んで多分そんな話ができる恋人が欲しかったんだと思うけど、うん、もうそれは忘れよう。で僕たちも、うん、まあ、失恋した時は、うん、君が一緒にいてくれるじゃない。間違いないだよ、ね、僕が落ち込んだ時はいつも目の前に君がいてくれる。僕が落ち込んだ時はいつも君がいてくれる。ああごめん、なんか変な感じになっちゃったね。そうだね。でも僕本当にその通りだと思うんだ、うん、一人でいちゃいけない、一人で悩んでもいい結果を生まないことのが僕は多いと思う、うん、なんで月が輝くと思う？なんでだろう。それは、うん、太陽があるからさ。おう、サンシャインホリデー。ごめん、ちょっと、な、は？は？久しぶりに、は？サンシャインホリデー、日の差す休日。まあでもその通りだと思うよ。サンシャインホリデーでは、つまりは。だからその時は、一人で落ち込んだ時は、誰かに その心の内をね、吐き出したらいいんだぜ、ノラクロ。それを受け止めてくれる友達がいたら、もうすぐ呼び出す。で、もっと言えば、失恋して悩んでるんだったら、もう LINE に入ってる男の子に、もう手当たり次第に連絡してさ。片っ端からね。そうで、飲もう。私落ち込んでるから飲もう、うんうんうん、ひとまず全員来ると思う、うんうんうん、ひとまず全員、俺だったら行くし、うん、俺も行く、行くし、行くし、うん、だからそうでみんなと飲んで、うん、私の何がいけなかったんだろう、うん、私そんな魅力ないかしら。そしたら男は必ずね、マナーとしてもね、うんうん、そんなことないよ、うん、それは お前が悪いんじゃない、うん、その男に見る目がなかったんだよって言うぜ、うん、言うね、うん、俺だったら言うぜ。言ったね。そう、言ったね。じゃあそういう時こそ何かしらの運命的な出会いがもしかしたら待ってるかもしれない。あとは街をうろつくことだ。街をうろつくどういうことかな。出会いを求めて、あのみかんいっぱいの紙袋を持って、ほうほう、坂道を下から上駆け上がってみるといい。走るんだね、うんうんうん、で上からこう来た人にバーンってぶつかって、なるほど、このみかんが坂道をコロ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 って行くだろ。いっぱいね、行くだろ。いっぱいこぼれるね。そうね、こぼれるだろ、うん、それを走って追っかけたらいい、うんうん、で坂道の下でそのみかんを拾おうとした時に、うん、手と手が重なり合うんだよ。あ、はあ、おう、サンシャインホリデー。いいね、なるね。オードリー・ヘップバーンも驚いてるぜオードリー・ヘップバーンサイドも驚いてるぜ。そうだね、きっと何魔の休日だこれは。そうだね、ん魔の休日だから、その時こそあなたの太陽に出会えるかもしれないってこと。そうだぜ、明日も日は差す。サンサンサン爽やか三組。その3は多分3だと思うそれは3の方の3だぜ。いっけね、また迷える子羊ちゃんを一人救っちまったようだ。レスキューアゲイン。まあそんな俺たち、そうダンディー。それじゃあまた会う日まで、チャオチャオ。
ということで、はい、ここからは毎月お届けしておりますお便りコーナーに参りたいと思います。イエイ。さあ、ということで、はい、今月、まあ、つまり秋に入りましたよ。9月ですよ。そうでございますよ、はい、暦上では夏が終わり、うん、秋が始まりました、はい、ということでそんな秋にちなみまして、うん、今月のお便りテーマは私が秋飽きしていることでございます。わかりやすい。わかりやすい。素晴らしい。もうオータム一切無視でございます。サウンドで参ります。秋飽きしていることね。秋飽きでございますよ、はいはいはい、あるんじゃないの、いろいろあるね。飽き飽きしてることあるね。僕ね、うん、まあいい年になってきて、うん、まあ、アスカちゃんとは違うゾロ目になり、あ、はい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 、22とは違うゾロ目になり、33ですね。そうですね、はっきり言うとそうですね、はいはいはい、やっぱりこう30過ぎてお母さんの方から、うん、あなた、うん、いつ身を固めるの。いつまでうろうろしてるの、ね、リアルトークじゃん。そうなんだよ。誰かに出会わないの。はいはいはい、いい加減にしてください。そんな言われるの。レノ家は心配だぞと。はいはいはい、子はいないのかと。おなるわけですよ最初に、はいはいはい、飽き飽きするぜ。あ、もうそのずっと言われてますから、お母ちゃんに言われる小言に、はい、飽き飽きしてるわけですか。しますよそんなもん。まあね、自由にさせてくれと。お母さんはそういうこと言うものですから、うん、そっか。そうですよ。そっか。まあ確かにレノちゃんの身はもうパサパサだからね。固まり方を知らないもんね。ずっと浮き足立ってる。もう全く固められ、そう。どんだけ力を加えても、うん、もうボロボロボロだもん。そうだな、否定はできんな。して、うん、ある？俺？飽き飽きしてること。これね、割と結構ある。割と結構ある。まあちょっとトゲのある言い方にならないように。というかまあ僕はまあある種裏を返せば面白いなと思ってることでもあるんですけど、うん、私のツイッター。おうおう、ツイッターをフォローしてくださってる皆様から、例えば僕が何かこうツイートをすると、はいはい、こうリプライが、来たりするわけでございますよ。ありがたいですよ。リプライをいただける、うん、そこまでの男になったか俺はっていうような感じでございますけれども、うんうん、中にね、うん、時々おられる方がいてね、これ非常に面白いんですよ。あのね、うん、例えば、うん、僕がこうピザを食べてる写真をあげるじゃないですか。ピザね。ね、はいはい、もう明らかにもどこから見てもピザですよ、はいはい、間違いなくピザで、フリスピーを食べてるわけじゃないんですよ、うん、ピザなんですよ、うん、そこにピザですかってリプが来たりね。え、待って、ピザを食べてる画像に対して それはピザですか。あと、うん、妹と一緒の写真を上げてね、はいはいはい、妹のアスカですみたいなのをこう書いてるわけですよね。そうそうそう、通訳じゃん、うん、それに対するリプで妹さんですかできたり。いや、書いてるんでしょ。あのね、あるんですよ。あ、なるほどね。いや、このね、リプライをいただいている身でね、うん、こんなこと言うのは非常に失礼だというのは、ま、無礼を承知で言いますけれども、はいはいはい、あの書くことなかったらリプライしなくていいんですよ。なんてこと言うの。特に思うことがなければ。あとね、よくあるのがね、はい、僕自分の部屋でさ、コーラコレクションをしてるんですよ。並べてますもんね。そうなんです。だから部屋にね、コーラがもうとにかくいっぱい並んでるわけでございます、うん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 、そこに対するリプライで、はいはい、天下ですか。いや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 。すげえじゃん。あれ、その後ろに並んでいるのは天下ですかっていう。天下ですかと。いや、仮に天下だとしよう、はいはい、仮に天下だとして、それを僕は写真に載せるかね。あの、何百個もある天下、あとその数の天下の使い方がわからねえ。そうですね。でもこれ確認なんじゃないですか。え、天下であれってこと。そう、天下で、あ、ピザであれとかさ。いやいや、どう見てもピザなんだよ。だからスバルのことだから違う可能性もあるじゃない。ないでしょ。うん、あるじゃない。全くないでしょ。そうかな。俺ないよ。ない？嘘とかない？俺、俺ツイッターで嘘つくぐらいだったら何もしないもん。ああ、そっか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 。じゃあそれに飽き飽きしてる。そうだね、飽き飽きしてるって、うん、なんかトゲのある言い方になっちゃうな。でもなんかね、面白いなと思って、うん、でもなんか、ね、またかみたいな風にね、はいはいはい、思ったりすることもありますね。あとね、こう割かしね、まあ、しょうがないですよ、うん、もう体一つですしね、生態も一つでございますけれども、はい、わりかしね、こう面白いなとも思ってるんですけど、いろいろこうニコ生とかね、いろいろ僕番組やらせていただいたりしてるんですけどね、うん、こうなんかねこう喋るとね、あ、いや、ジャイアンじゃーんとすげえ書かれるんですよ。
なんか何やってもなんとかなジャイアンとかって言われるんですよ。なんとかなってのは、あ、例えばラップするジャイアン、あ、なるほどね、歌う歌うジャイアンみたいなとか、綺麗なジャイアン的なこと、まあ贅沢な悩みかもしれませんよ。そうですよ、いただいて。木村さんは飽き飽きしてるのでリップを送らないということ。いや、なんか違うな、思ってたのと違うな。違う、そういうことじゃないんで、そういうことが言いたかったわけじゃないんだよ。はいはいはい、違うんだよ。違うんだね。だ、何が言いたいかっていうと、うん、これからも一生懸命頑張るんで応援してくださいっていう。なんだ、そういうことなの。素直に言うとそういうことね。素直に言うとそういうことだ。そういうことだね。そういうことだ。飽き飽きしてるわけじゃないな、うん。感謝してるんですよ。それだ。うん。あとはなんだろうな、もうそろそろ痩せたい。その発言に俺は飽き飽きしてます。お話がやらしい、はい、さあということで来週からね、お便りも募集しておりますので、よかったら皆様の飽き飽きしてること、はい、ぜひお便りお送りくださいませ。よろしくお願いいたします、はい、さあそれではここからはバズアップミュージックでございます。本日ご紹介するのはこの曲。お聴きいただいておりますのはケンザ390で Thank You Up でございます。はい、ケンザ390さんでございます。これは新曲ですか？そうなんです、うん、もう出たてでございますよ、うんうん、夏の最後8月先月ですね、うん、出たてのニューシングルでございまして、ちょっと秋っぽいっすね。あ、本当サウンドがなんか、あ、焦った焦った、今ディスってんのかと思った。違う、さっきの話の続きで、あ、なんか秋っぽいっすね。違う、飽きてるわけじゃなくて、あ、じゃなくてちょっとこうチルな感じじゃないですか。あ、間違いない、曲調がね、間違いない、うん、でもね、ちょっとさっきの相談ディのコーナーのお悩みじゃないですけど、はいはいはい、このフックの部分で昨日の話より明日の話、うん、今日の話か、うんうん、って言ってるんですけど、やっぱ明日のことよりも、うん、明日の話だ、もう一回よ昨日の話より明日の話って言ってるんですけど、はいはいはい、まあ、やっぱ間違いないですよね。やっぱり生きてるのは今日で、うん、明日に向かって言ってるわけですから、うん、ある程度なんかこうやっぱ昨日のことよりも今日、うん、よりもやっぱり明日っていうところをなんか見てね、うん、前向きに、何があってもみんなにはいてほしいですね、うん、まあなんかそのちょっとしたことだけでもなんか、まあなんかこいつらくだらねえなでも何でも構わないけど、なんか、お力になれたらいいかなというふうには思いますけれども、うん、なんかね、落ち込んでることがあったら元気出してほしいですよね。この曲聴いてほしいですね。ね、ケンザ390さん、ファンキューアップでございました。ということで一旦 CM です。ほんぎえおんぎえおんサトシとおんスバルのおんファンファンサーズデー、 Here we go バーズアップ バーズアップ Here we go。 いけねエンディングの時間が来ちゃったぜ。ということでお送りしてまいりましたバズアップ。この番組では皆様からのお便りを募集しております。宛先は info@792fm.com info@792fm.com までお願いいたします。来週は秋のお便りですね、はい、秋してることを、はい、秋秋メールを、はい、大募集しておりますので、お願いします、ぜひぜひお願いいたします。また、はい、バズアップの公式ツイッターアカウントもございますので、ぜひフォローしてください。お願いします。そしてファンファンの番組問い合わせフォームもできております。番組へのお問い合わせは fan-fun.com/request fun-fun.com/request にお送りくださいませ。たくさんのリクエスト並びにお便りお待ち申し上げております。はい、お願いします。さあということでございますけれども、はい、うん、告知があるんですよね。ありますね、はい、まあ、私たち、ね、2人、営んでおります、はい、天才劇団バカバッカという劇団の公演が10月の31日から始まります、はい、で、つい先日までその先行チケットというのを発売させていただいておりました、うん、本当にたくさんのご応募いただいて、はい、まあ抽選という形式を取らせていただいたので、はい、当たった方と、うん、残念ながら外れてしまった方といらっしゃるかと思うんですけれども、うんうん、まあ今週の土曜日でございますね、うん、8日9月8日、はい、9月8日土曜日の12時、お昼の12時、うん、正午でございます、はい、から一般チケットというものを発売させていただきますので、はい、まあこの間の先行の時に、ゲットしそびれちゃった方もこの一般で、ゲットしていただけたら大変幸いと存じます、うん、非常にね、一般席も見やすい席が多いですからね。そうなんですよ、そこなんですよ、はい、まあ、本当に変な話でございますけど、今回の劇場、うん、もうどこから見ていただいても、うん、木村昴は非常によく見える形となっております。木村昴だけ、あ、いや、レノ君もか、レノ君もかじゃない、どこの席からでも皆さんがね、このプリティフェイスたちは、そうだね、このキューティクルたちはもう、キューティクルたちは我々のキューティクルパーフェクトボディたちは、はい、
見ていただけるかと思いますので。わかりました。はい。わかりましたって。見に来てくれるの？いやいや、そうですね。ぜひぜひ。行きたいと思います。一般席。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、買いたいと思います。ですので、はい、まあ、変な言い方ではございますけれども、まあ、先行も、一般も、うん、そこまで大きな、差はないというとちょっと、ね、先行ゲットして くださった方にはちょっとあれでございますけれども、まあ、そう思っていただけたらいいかなというふうに思いますので、うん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 、よかったらぜひ次回公演ね、はい、10月31日から11月の4日川崎の、ラゾーナ川崎プラザソルというところで行いますゴッツ&です。はい、よかったらぜひ遊びにゴッツ&です。はい、はい、よかったらぜひ遊びにいらしてください。お願いいたします。めちゃくちゃ面白いですよ、うん、もう面白いもん。稽古するの楽しみだね。もうまだ稽古始まってないんですけども、うん、もうすごいことになると思うよ。新しい挑戦もありますもんね。ええ、もうレノちゃんがね、あんなことしてる、あんなことをついにバカバカでするようになるとは。いや怖いですよ。もうもろ出しじゃん。いや違う。もう丸ごと出ちゃってたもんね。そうっすね。レノちゃんも出てましたね。レノちゃんのレノちゃんがもうレノンしてたもんね。やめろ。締めましょう。はい、本日もバズアップをお聞きくださりありがとうございました。明日が皆さんにとって良い一日となりますように。そしてお車でお聞きの皆さんはどうか安全運転で。それではバズアップ、また来週のこの時間にお会いいたしましょう。お届けはレノサトシと木村すばるでした。バイバイ。